Maybe Momoko, do you want to start with your questions while people are gathering? じゃあ皆さんがお集まりになるまで質問がありましたような質問にお答えしたいと思います。日本語で読みます。せっかく根性で仏教を学んで得たものを他の人にも還元できたら嬉しいなと思います。私たちはラマではないので法を解けるわけでもありません。家族以外の少しでも多くの人に還元できたらいいなと思いますが、何かアクションを起こすべきでしょうか。もし私たちに何かすることができるとしたらどんなことがありますか？ I'd like to share with people what I learned from studying Buddhism, but I am not a Lama, so I cannot give teaching. I want to share this with as many people as possible. Please advise me, what kind of action shall I take? It is true. Oh, I'm speaking in English now. でね、時短中段delva yubi kesha she mila she she yati shita yakures。一般的に言ってブッダの教えに関するお話を誰かにするということはそれ自体とてもいいことです。I don't think yours is working. Yeah. Tujun marangso mang chwa chödam delva meba dendegi kesha chang chang shegi wares。普段私たちはそういう、真実に関するブッダの教えとはそういうようなことは全く関係ない話をして日々を送っていると思います。Yinayang 강의 첨부직 두스。そうではそういうブッダ仏教の関する話をすることはいいことなんですが、一つ大きな問題もあります。등상 최당 직대니 시다 제데요레스。最近なんですが、そのブッダの教えと、世俗的というか、何か利益を追求するような、考え方っていうのはすごくこう、混ざり合ってるような傾向にあるとあるように私は思います。でね、中央총차로です。총。なのでダルマとか仏教とかっていうのも商売の一つになっているように思います。でね、대인들 디나네 총재 여러 총재 낭라 종약이 잘라 dim 체슈데 최인로스 dim 체슈데 dimsena best business。そういうわけでその売り物の中で一番いいものというのはその仏教とかダルマとかそういう教えなんじゃないかなと思います。で강화레스나 총재 여러분 총재 뒤준 그 총재 때
주로 망보 탭기도 주로 망보 차기도 その理由というのは一般的に売るいろいろな品物というのは、たやすく変化しやすいものです。 근데 저랑게 총재디 라멘 종아이나 例えばあなたがラーメンを売っているならば 근데 라멘 망보 사기 망보 매나 저랑 총 야부 저기 말했어 例えばそのラーメンを食べる人がいなかったらばラーメンを売るという商売あんまうまくいきません。 근데 최고 총재디 빼 강상 팀 체셔레스 강레스나 두준 밀라 둥할 망보도 디난 쌈기 둥할 망보 そのラーメン屋さんと違ってその仏教とかそういう精神的な何かそういう教えとかっていうのは、常に人々がこう苦悩だとか心の苦しみを抱えているので売り物としてはすごく機能しやすいいつでも必要とする人がいるという意味ですごく売り物として、一番いいものじゃないかと思います。 대인들가나 최종ken 망보여랬다 なのでそういう理由そういう状況なのでそういうダルマの商売仏教なんかを、商売にしようとする人がたくさん増えてるそういう状況があると思います。 대인들 대내 최신ken 캔서버들이 망보여랬어 용기여랬어 샤르라 용기도 로라 용기도 장 가사가사를 망보여랬어 そういうわけで、世界中でいろいろな場所で東西南北を問わず、仏教なりを売り物にする、人というのは後を絶たずたくさん現れいろんな変わった人も現れると思います。でねでねティーペ강의 첨부두스 そういうちょっと変わった人がそういうものを売り物にしてたくさん存在するってことは、ちょっと大きな問題でもあります。 최신ken 주요나 최신ken 주요나 good 패치 즈마샤다두스 10人ダルマ仏教を説く誰かがいるとすると9人は偽物と思います。 근데 즈마당 독자 대속이 네 최신이 년가쇼스는 깨를 참자만 못한 게 됐어. その9人の方々はすごく宣伝に力に長けて集客力をすごく持っています。 근데 작별 나나 통화도 인터넷 나나 통화도 가사를 참자만 못당네. 근데 콘주배 총양 콘주 남주 챔버래. そんなわけでそういう方々は、新聞やインターネットやであらゆるところに現れてその商売人としては大成功を収めていると言えます。 근데 최신ken 최바야보 라마야보 캠보야보 최땡ken 자바야보 대저 싸니 잡자당이 말해 최신인 저거 말해 가봐 지르고 국저지르 두년 전에 대저 빼야보야. それで本物のその10人いたうちの1人のようなその僧侶の方だとかその勉強経験を積んでいる方というのは一切そういう広告だとか、宣伝だとかそういうのをせずにもう本当に目立たないところでこの人がそんなことを話すのというようなふうに周りから見えるようなそんな方々その本当にブッダの教えとかを特には本当にふさわしい人だとそんな方々はそんなふうに思います。 대인들가나 강의 챔버지요아레스. そういうこれにも一つ問題があります。 대인들 빼나 체랑기 즉 밀라 다 셰르체네 체랑기 하고기 최디 미젠라 셰르체야 이나양 샘바 장보체네 바로버들라 펜바쇼 샘바 장보유나 난가 챔버레스 샘바 장보체야 돼 샘바 장보체네 셰야 돼. その話を最初質問に戻しますと、誰かに仏教に関するブッダの教えに関する話をするとき
に重要なポイントはその話す相手に、のためになるというそういう動機、そう綺麗な動機を持っているかどうかというのが一番大事ですごくそれを、自分で持っているかどうかっていうことを気にすることが大事です。テセンバザンボジネシェナインジミンジパニンケンデスチャランギロマインゴギマレス。でもしそういう純粋な話を聞く相手のためを思ってそういうブッダの教えの関係する話をするならば、その話を聞く相手が自分の弟子である必要はありません。インジミンジラマテソキクムデネラマギミンヨビジュムセンジテネチェシェギワンチャヨベチャブギマレス。そういうわけで肩書きだとか、そういう肩書きがある方だけからそういう教えを受けられたりとかっていうことではないということを理解しておいていただけるといいと思います。でこのことは大蔵経の経典の中でも説明がされてます。I don't think you should use that at all. Dog nang la yang tene mechongma sen hako gro tene ngamba desogi tsana yang che semba zangbo ji shenken yona desogi tsana yang nyengo gre susung yores。大蔵経典の中では売春婦の方や狩人、その時代ではすごい蔑まれたようなその職業の方の元からでもブッダの教えを聞くそういう純粋な動機を持っている方であったならば、そういう方からでも教えを聞くことがすごい重要だとか説明されてます。で、チャランタタラブドngala lama gi ming mes labi waresチャランキ。チャランキタタジワティなんだ。でね、今その質問された方の言葉の中に私はラマではないという言葉があったと思います。tingsan lama gi ming di zorbo cha tsare chokpa cha tsare ngema nangji value yo amare tela。そのラマということに関して言うと、以前はそのラマという名前を称する人物というのはすごい価値経験を持っていて学識が高かったりとかっていうすごい優秀な方だったんですが、最近はそのラマっていうのは一種のファッションのような感じになってしまっていると。テジンボチェセギンダダン、チュルコセギンダダン、テイムセダンテネペタイトルチェンボティゾ、テンサンマンタチェンテンジェマンボヨレ、チョヨマレテゾラシラ。そういう肩書きチベットでは、あとはラマというのもチベット語なんですけれども、リンポチェだとかトゥルクだとか、転生者だとかっていうそういういろいろな肩書きを持った方々たくさんいるんですけれども、大体がそういうファッションみたいな、その実際中身があるかというとほとんどが疑問視だというような方がたくさん見受けられます。